おはようございます。行政女子の古川光です。今日は外回りの訪問が3件ありますので朝から向かいます。1軒目が千駄ヶ谷、2軒目が神奈川の横浜、3軒目が恵比寿ということでね、ちょっと移動が多いんですけど、一つ一つしっかりとお役立ちできるように全力を尽くしたいと思います。本日も最高の一日を行ってきます。はい、というわけで待ち合わせ時間15分前到着しました。少し準備してね、向かいたいと思います。はい、というわけでこれから横浜方面に向かいます。新宿から知り合いに行きます。はい、というわけで横浜にやってきました。今12時なんですけど、14時半から恵比寿で打ち合わせがあるので、滞りのないようにしっかりとやっていきたいと思います。引き続き最高の一日を。はい、というわけで今横浜から恵比寿に移動してきました。14時5分ですね。次のアポイントが14時半からなので、ここまでいいペースで来てます。まあ、昼ご飯食べる時間はね全然ないんで、ちょっとコンビニでねプロテインだけ買って飲みたいと思います。よし、いいペースだね。今日も引き続き最高の一日を。はい、というわけで本日のおおよその業務が終了しましたんで、これからねオフィス家具か机とかね必要になるんで見に行って、その後会食があるんで行っていきたいと思います。今日は焼肉ですね。楽しみです。引き続き最高の一日を。はい、というわけでデスクの購入も終わったんで、これから会食が新宿であるんで今向かってます。まあ、ここから歩いてすぐなんでゆっくり向かいたいと思います。引き続き最高の一日を。はい、着きました。今日は焼肉ですね。行きたいと思います。